はい、皆さんこんにちは、鈴木よしひろです。今回の動画なんですけども、三段跳び選手がやるべきトレーニング3選の解説をしていきたいと思います。まあいろいろトレーニングをねやることはいっぱいあるんですけども、まあその中で僕の経験上ですね、これをやっておけばですね、まあ間違いなく三段跳びにつながる、動きが直結できる、成長ができるといったトレーニングをね、解説紹介をねしていきたいと思います。またやり方に関してなんですけど、まあこの動画の中でもですね、少し映像を挟みながらやってはいくんですけども、まあ詳しい動画っていうのはですね、まあ過去動画でもまとめてありますので、概要欄にリンクを貼り付けておきますので、そちらをご覧になってみてください。まあこのトレーニングを行うことによって何が得られるのかっていうのもですね、合わせて説明をしていきますので、意図をね理解せずに形だけ真似してしまうと、どうしても広く動きにはつながってきませんので、このトレーニングは何を目的しているのかっていうのもですね、説明しながら意図を理解してですね、自身のトレーニングにつなげてみてください。ではですね、またホワイトボードを使って解説をしていきます。はい、三段跳び選手がやるべきトレーニング3選ということで3つ紹介していきます。まあもちろん先ほど言った通り、いろいろなトレーニングがあるんですけども、その中で3つだけね、まあ話すと長くなってしまいますので、3つにねちょっと抑えてみました。はい、でまず1番ですね、ボックスジャンプ、そして2番イーブンジャンプ、3番ハードルを使った踏み切りドリルっていうふうにあります。まあ全部ですね、僕の動画でも紹介していますので、まあ見たことあるよ、聞いたことあるよっていう人もねいると思うんですけど、まあそれをね言葉にしてちょっと解説をねしていきたいと思います。まずね、1番のボックスジャンプから解説をしていきます。じゃあこのボックスジャンプって何なのかっていうと、まあボックスの上に登る、ボックスから降りる、そしてボックスとボックスの間をですね、同じく両足で降りて登るでしたり、片足で着地して次のね、ボックスに乗るといった動作ですね。じゃあこのボックスジャンプで何が得られるのかと言いますと、まあ、よく出てくるプライオメトリックスですね。こちら、まあ、プライオメトリックスっていうのは何だかっていうと、まあ、自分の筋肉ではなく地面からの反発をうまく使って、まあ、自分の体を棒のようにする形ですね。うまく使って跳ね上がるっていうことをしていきます。でこのプライオメトリックスとデプスジャンプ2つあると思うんですけども、まあ、デプスではなくて三段跳びの要素的には必要なのはプライオメトリックスの方だと思いますので、まあ、こちらはねプライオメトリックスの方を紹介しています。もう1つは先ほど言ったボックスからボックスの間片足でですね跳ぶんですけども、これで間違ってはいけないのが、その片足で頑張る、叩いたりとかですねするのではなく、逆足のですね誘脚、リード足と呼ばれる方でスイング動作をして前に運ぶという形になります。ですので、このボックスジャンプってスイング動作の習得という風になっていきます。で皆さんやはり勘違いしがちなんですけども、ホップステップからですね、ホップ踏み切ってホップの着地の時に、その接地の時にどうしても叩いてしまうと、それはブレーキ動作となります。まあ強い選手はね、もちろん潰れないようにするためにスッとね最後潜り込ませるというか、少しね自分の下に叩くというよりも入れ込む形をします。でそれだけを見て真似してしまうと、やはり技術力がないとですね、そこを自分の体の前で設置するとブレーキとなってしまいますので、ホップステップにつながらないという風になっていきます。はい、ですので大事なのは接地足っていうのは支えるだけ、できるだけ潰れないように自分の体の真下に入れ込むというイメージで潰れないようにする。そして大事なのはそこから遅れない、潰れる前、接地足が潰れる前にスイング、逆足の誘脚、リード足を使ってスイングしてきて前に運ぶということが重要になってきます。でそのための叩かないっていう動作のためにも、ボックスからボックスの距離4メートルぐらいにして、そこから片足でスイングでしっかり飛ぶという練習をしていきます。プライオメトリックスに関しては、まあ、どっちかというと今言ったように支える、デプスではないので、自分の筋力、膝を屈曲して上げるのではなくて、できるだけ膝が曲がらないようにして自分の腕だったり、その反発をうまく使うということが重要になってきます。で今言った通り、三段跳びっていうのは先ほど言ったようにホップステップのところに叩いてしまうとブレーキになってしまうので、あくまでもプライオメトリックスの要領で潰れないようにするために支えることだけで、プラス腕と誘脚ですね、リード足のスイング動作を使って水平方向に重心を進ませていくっていうことが重要になってきます。はい、なのでそれらの動作を得るためにはボックスジャンプというのが有効になっていきます。
そして2番イーブンジャンプですね。まあ、こちらも過去の動画で取り上げているんですけども、まあ、1メートルからですね、まあ、最大でも16メートル以上飛べる選手がですね、だいたい5メートル、5メートル、5メートルでもできるんですけども、まあ、おそらく4メートル、4メートル、4メートルが最高、もしくは4メートル50、4メートル50、4メートル50、という形のマークを置いてですね、まあ、そのイーブンですね、ホップだけが飛びすぎたりとか、ステップが極端に小さくならないために、あえてですね、その飛ぶ位置を決めてイーブンで飛ぶということがイーブンジャンプという練習になります。ここで何をしたいかっていうのは、今言った通りにステップの潰れをなくすためです。で、過去動画でも解説はしてるんですけども、日本人の三段跳び選手っていうのは基本的にホップは飛びすぎ、ホップ、ステップ、ジャンプの比率を見るとやはりちょっとホップが行き過ぎてるっていう形になります。間違ってはいけないのは、海外の選手もホップは飛んではいるんですけど、その後のステップ動作っていうのがすごい上手にできています。なんですけども、日本人高校生の時に三段跳びってじゃあ記録を出すのにどうしたらいいかっていうと、最初のホップで、まあ、6メートルないし5メーター50飛んでしまえば、あと潰れたとしても4メーターと5メーターを飛べば、それだけで15メートルは飛べます。はい。で、しかしながらですね、やはりステップがある程度の距離がないと、そのホップが飛びすぎてしまうだけですとね、記録っていうのはそこから伸びませんので、まあ、そうならないためにも、ステップの潰れっていうのをなくすために、イーブンジャンプでしっかりとホップもする、ステップもする、ジャンプもするっていう、このステップをなあなあにしないということが重要になってきます。もう一つ得られるのは、イーブンジャンプで飛ぶので、まあ、潰れない、ステップが潰れないので、助走から着地までの勢いっていうのをこのイーブンジャンプで作ることができます。まあ、極端な話、今言った通りステップが潰れてしまうと、ジャンプ、着地までがですね、どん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 減速をしていくっていう形になります。やはり一番の理想はですね、水面に対して水切り、石を投げてね、水切りをすると思うんですけど、こういう風に石がね、しっかり跳ねていくっていう動作が三段跳びは理想と言われています。まあ、だからといってね、やっぱこう低く飛ぶっていうわけでもないんですけども、しっかり自分の重心の位置を踏み切りから着地まで前に運ぶ。で、そのためにやはり途中で勢いを潰してしまうと、その分だけ下がってきますので、最後はね、砂場に刺さるような形で終わってしまいますので、まあそうならないためにも、イーブンジャンプでしっかりと助走から最後まで勢いをつけていく、助走の勢いを潰さない、殺さないということが重要になってきます。それをね、得るための練習としてこのイーブンジャンプっていうのがあります。3つ目ですね。3つ目のハードルを使った踏み切りドリル、まあ、これ何かっていうと、僕がねよく動画でもやってるんですけど、ハードルを倒した状態でですね、まあ、これハードルじゃなくてもいいんですけども、ミニハードルでしたりマークでももちろん構わないですけども、ハードルとハードルの間を7メートルから8メートルに置いて、そこをずっとホップで越えるっていう練習になります。何を得られるのかって言いますと、まあ、こちらにも書いてある通り、リード足の使い方と押す動作を得ることができます。リード足の使い方って何なのかっていうと、踏み切った後にリード足が曲がっているとかですね、うまく使えてないと体を前に運ぶことができません。トップのね選手を見てみますと、踏み切り後のリード足っていうのは、まあ、うまく伸びているというか、ずっとですね曲がった屈曲したままではないと思います。ね、これは別に屈曲していることが悪いのではなくて、屈曲していてもしっかりと踏み切った後にリード足がうまく使えているならいいんですけども、その後ね使えずに曲げているだけになってしまうと、まあ、せっかくね前に行きたいのに踏み切り足だけで頑張ってしまいますので、まあ、リード足の使い方っていうのをこのハードルを使った踏み切りドリルで得ることができます。押す動作っていうのはこの踏み切りですね。踏み切りっていうのは幅跳び高跳びと違ってですね、この叩いてしまうね、バンと上に叩いてしまうと三段跳びでは浮いてしまいます。浮いてしまうっていうのはやはり三段跳び選手にとっては致命的になってしまいますので、前に飛ばしたいですので、踏み切りの使い方としても最後ここでバシッと終わるのではなく、ここからグッと押して前方向に運ぶということが重要になってきます。ね、それをですね、このハードルを使ったっていうハードルを置くことによって、まあ、上に飛んでしまうと次の距離が7メートルから8メートルありますので届かないっていう風になります。で、高さはある程度あるので、やはり前に飛ばないといけない。で、そこを浮かせないようにするために足、踏み切り足をしっかり使っていくっていうことが重要になってくるので、前にしっかり自分の体を押し出すっていう動作をこのハードルを使ってあえて高さを出すことによって、それを前に飛ばすっていうのを使えるようにしていきます。
はい、てな形でですね、三段跳び選手がねやるべきトレーニング3選ということで紹介させていただきました。もちろんですね、この以外でも、まあ、やってほしい動きとか、まあ、バウンディングとかホッピングとかってあるんですけども、まあ、それって、まあ、どっちかというと跳躍選手とか短距離選手でもやるトレーニングだと思います。はい、でまあボックスジャンプはまあ必要最低限ね、やってほしいとか やれないといけないっていう部分もあるんですけども、先ほど言った通りね、プライオメトリクスっていう動きができるかもしれないですけども、スイング動作っていうとやはり三段跳び選手が、ね、動きとしては直結してきますので、これがスイングっていうのはですね、誘脚を使えるっていうことができないと、やはり踏み切り後ホップからステップ行った時のねスイングが遅れてくると重心が後ろに残るので潰れてしまう、前に進まないっていう状況があるので、こちらね必要最低限やってほしいことだなというふうに思います。ジャンプなんですけども、まあこれはね距離を出すためのトレーニングではなくて、先ほど言った通りホップを大きく飛びすぎないため、ステップをしっかりと飛ぶためのイーブンジャンプとなりますので、無理なね、例えば先ほど言ったように5メートル以上の距離でやってしまうと、まあ動きとしてもバラバラになってしまいますので、あくまでも助走から着地までのスピードを殺さない、ステップを潰さない、ホップを飛びすぎないための練習だと思って取り組んでみてください。で、最後にまあハードルを使った踏み切りドリルですけども、まあこれもですね、ホップの足の使い方でしたり、斜め前に進行方向に対してしっかり飛んでいくっていうためのトレーニングですので、まあ、これはですねちょっと距離を遠くして8メートルぐらいでも飛べると思いますので、まあ、やり方に関してはね動画を見ていただければわかると思うんですけども、手の使い方、足の使い方をですねそこで作っていくっていうことが重要になってきますので、まあ、これらをねしっかりとやっていくことによって三段跳びっていうのがねしっかりとホップステップジャンプっていうのができると思いますので、ぜひねチャレンジをしてみてください。初心者の方はね何をやればいいんだっていうのはもちろんあると思うんですけども、まあ、初心者の方がやはりこの3つっていうのをねやるべきですし、まあ中級者上級者のね14メートル15メートルぐらい飛んでる選手でも、まあぜひねこの練習をやってほしいなと思います。以上がですね三段跳び選手がやるべきトレーニング3選ということで解説をしていきました。今回の動画ねこれぐらいで終わりたいと思います。ありがとうございました。